化学方程式を使うと、化学記号を使うと化学反応を万国共通かつ定量的に表現することができます。この定量的な表現をきちんと記したのが化学方程式なのです。なお、今の高校や大学の初級のテキストでは化学反応式という用語を使われる方が多いのですが、これはもともと生物学などの用語で、定量的な表現をしないものを指していました。例えば初糖サクロースは体内で代謝されて二酸化炭素と水に変化するわけですが、これを化学反応式で、表現すると C12H22O11 プラス O2 が右矢印で CO2 プラス H2O のようになります。これは一見したところ化学の表現のように見えますが、実は初糖が酸素によって酸化を受け二酸化炭素と水になるということを、化合物名を化学式に置き換えただけにすぎません。これでは定量的な表現にはならないのです。化学方程式では左辺と右辺の原子数が一致しなくてはなりません。質量保存の法則だね。Law of conservation。ですから化学反応式という表現ばかりを使用するのは、いくら教科書に書いてあっても不便なことが多いのです。教科書などがこの化学反応式という言葉に統一されたのは第二次世界大戦後のことですが、当時去る化学教育がご専門のカリスマ教授が、方程式なんて言っても移行ができないのだから不適当であると声高に主張して、当時の文部省のお役人を、切腹してしまったためなのです。ほほう、それは知りませんでした。末尾の簡単な化学熱力学のところを参照されれば、移行など日常的に行われていることがわかるのですが、教科書執筆や用語選定などに当てられていた他の先生方もお役人も不勉強だったし、大先生の権威だけは今より格段に大きかったので、この不合理な主張が通ってしまい、以後何十年にもわたって処刑士の悩みの 種を冷やしているのでしょう。あ、移行なんで日常的に行われてるんだ。知りませんでした。いや。化学方程式ならば、たとえ全部の化合物のコンパウンドの化学式が基地でなくても、ノーンでなくても、両辺の原子数が一致している保存則だね、という条件、コンディションを活用すれば、未定係数法、出ました。未定係数法の典型的な応用問題なので、簡単に解けます。そうだね。それぞれの関与する分子数を XYZW とすると XC12H22O11 プラス YO2 イコール ZCO2 プラス WH2O。 原子数が両辺で I 等しいのですから、炭素について 左辺は 12X イコール右辺は Z、 水素について左辺は 22X、右辺は 2W、酸素について左辺は 11X プラス 2Y イコール右辺は 2Z プラス W となるはずです。ほほほ、そうだね。未知数が4個なのに式が3通りしか立てられませんので、ここで得られるのはそれぞれの比となるわけですが、一番簡単な整数比となる組み合わせを選ぶのです。あ、そうだね。未知数が4個なのに式が3つしかなかったら、求まらないよね。普通未知数の数と同じ式の数がなければ、求まらないからね。方程式にならない。多分関数になってしまうからね。で、そういう時は、それぞれの比となるわけだから、一番簡単な整数比となる組み合わせを選ぶ。この時、1分子中に一番たくさん原子が含まれているものの係数をとりあえず1と置いてみます。すると、X イコール1ですから、Z イコール12、W イコール11となることはすぐにわかります。1分子中に一番たくさん原子が含まれているものの係数をとりあえず1と置く。あ、だからあれか。だからさっきの初糖サクロース C12H22O11 というコンパウンドはものすごい原子がたくさん含まれているから、この全体の係数を1とするね。そうすると、残りの Z は W、つまり、Z は CO2 の係数だったよね。W は H2O の係数だったよね。だが、
Z が12、W が11になる。もともとの初等は X の1だったからね、係数が。ところがすぐわかります。3番目の式に代入すると、3番目の式っていうのは3素について 11X+2Y=2ZW に代入すると 11×1+2Y=24+11 なので Y=12 と求められます。係数の1は省略して書かないことになっていますので、これを代入すると C12H22O11+12O2=12CO2+11H2O。 これで初等の酸化の化学方程式が完成しました。昨今は受験教師がやたらに化学反応式の暗記を強制するようするということですが、そんな棒暗記などよりも解き方さえ分かっていればいいのです。これは全校でのカマンガン酸カリウムによる、硫酸鉄2の酸化のところにも記したのですが、左右両辺で原子数かっこ酸化還元反応なら電子の数もかっことじが相等しくなっているという法則かっこ化学量論、まあ、ストイキメトリーだよねとも言うのですがかっことじが成り立つことを基礎に置いています。化学方程式ならこのように例え一部に分からないところが残っていても未定係数法で簡単に完成させることができるので暗記の必要など全くありません。逆に暗記なんかできるんですか。まあ、数学だよね。なお生成物にウェイトが置かれる場合には等号の代わりに右向き矢印、化学平衡を扱うときには両向き矢印を使うこともあります。そうだね。有機化合物の例でではちょっと分かりにくかったかもしれませんが、金属鉄を、加熱水蒸気と反応させて四酸化三鉄かっこ黒色酸化鉄、自鉄鋼を作る反応を同じように考えてみましょう。これは南部鉄器かっこ風鈴や鉄瓶灰皿などでおなじみですがかっこ年の表面を黒く加工するのに昔から用いられる反応です。ははは、やっぱり人類の生活に根付いてるんですね、化学っていうのは昔から。まあそうだね、ヒッタイとか鉄を加工した時、鉄を加工した時からだよね。ヒッタイトだね、トルコのヒッタイト。この場合には風鈴の水分子が酸化剤として作用しています。はるか昔18世紀のフランスでは水素気球に詰めるための水素ガスをこの方法で作っていたという記録もあります。すごいね。 XFE+YH2O 右矢印 ZFE3O4+W の H2鉄について左辺が X=右辺が 3Z、 水素について左辺が 2Y=右辺が 2W、 酸素について左辺が Y=右辺が 4Z。 前の例と同じようにしますと、まず Z=1 と置くことにします。そうだね、 Fe3O4 がコンパウンドで一番大きいからね。するとすぐに X=3、Y=4 となるので、W=Y=4 という数値が得られます。つまり 3Fe+4H2O、右矢印 Fe3O4+4H2 となって化学方程式が完成しました。酸化還元反応であることが分かるようにこの式を酸化数を含んだ表現に直してみましょう。ストック方式ならば Fe2Fe3 のように丸括弧の中にローマ数字を使うのが正式なんですが、ちょっと分かりにくくもあるので型付きの記号を使うことにします。鉄の方だけに注目すると、3Fe0++4H2O右矢印 Fe2Fe3 2O4+4H2 のようになります。ここでは水が酸化剤として作用するので水 H2O の中の水素 H1 が 単体の水素 H2 に還元されています。上の初等の酸化反応、サクロースの酸化反応も今の鉄の酸化も同時にそれに見合うだけの電子を奪った酸化剤は還元されることがこれでわかります。逆に考えると強力な酸化剤というものはエネルギーをたくさん持った比較的不安定な状態にある化合物、電子数が不足ということになります。ほう、もう一度言おう。
逆に考えると強力な酸化剤というものはエネルギーをたくさん持った比較的不安定な状態にある化合物、電子数が不足ということになります。もちろん普通には安定な水ですら反応相手や反応条件を変化させることによって酸化剤となり得ることは今の南部鉄瓶の黒い表面を作りあり得る反応の例でもお分かりいただけるでしょう。通常の条件での酸化剤には強力なものから穏やかなものまでいろいろあり、こちらが希望するような条件次第で何を使用するかを選択することになります。例えば前にも記した過マンガン酸カリウムを通常マンガンに化合物から調整するには、二酸化塩 PbO2 やビスマス酸ナトリウム NaBiO3火曜素酸カリウム KIO4 下硫酸アンモニウムペルオキソ二硫酸アンモニウム NH4 全体の 2S2O8 などの強力な酸化剤が必要ですが、鉄酸や、要素 I2I2 のような穏やかな酸化剤では酸化剤を行わせることは不可能です。これを調べるには後で触れる酸化剤酸化還元電位の表やいくつかの図、すなわちラティマーズやエプスワース図プールベイ図を見る必要があります。これらについては後で参照、言います。まあそんな難しいことは今すぐやってみる必要はありませんし、必要なら飛ばしてくださっても結構なのですが、ここで重要なのは酸化と還元は常に一対の反応として起こる。つまり酸化剤は還元剤からの電子を奪うことで自分は還元されて相手を酸化しているのだということを分かっていただければいいのです。これは化学反応式では理解できない事柄なのですが、化学方程式ならば上にも記したように反応物質および電子が過不足ないようにできなくてはならないのですから、ある意味では自明なのです。そうだね。つまり酸化剤足す電子 N 個、右向き矢印で還元される還元型となる還元剤引く電子 N 個、右向きの矢印で酸化される酸化型となるということなので、両辺を足し合わせると電子の項が消えて結果だけが酸化剤足す還元剤、右向き矢印酸化剤の還元系プラス還元剤の酸化系となっていることだけを分かっていただければいいのです。面白いね。素晴らしいね。酸素の陽イオンと気ガスの化合物。普通の場合、酸素は他の元素や化合物から電子を奪い取って自分は陰イオンになろうとします。つまり酸化力が強いので、この酸素から逆に価電子を奪い取るなんて系統は宇宙船の高エネルギー粒子でなくても無理です。オーロラの中にはこのような状態の酸素が生成するので、これが規定状態に戻る時に発する光もあることが分かっています。強力な酸化用試薬リエージェントとしてフッ素の化合物を研究していたバートレット1932年から2008年は6フッ化発菌 PTF6 を合成し、いろいろな化合物と反応させることを試みて、これが分子状酸素と反応して濃度の O2 プラスかける濃度の PTF6-なる組成の化合物を作ることを発見しました。つまりこの反応で生じるヘキサフルオロ白金5-3の、イオン、濃度の PTF6- はかなりの安定性があり、酸素分子を酸化して得られる著しく反応活性の高い、ディオキシゲニル陽イオン O2 プラスにあっても分解されずに安定な円を、形成できることが分かったのです、酸素分子のイオン化エネルギー酸素分子のイオン化エネルギーはおよそ12エレクトロンボルト
なので、こうなると原子番号の大きな気ガスのイオン化エネルギーとあまり違わないのです。そこで同じ6フッ化白金をキスノンのガスと反応させたところ、予想通り反応が起き、最初の気ガスの化合物が得られたのです。1972年のことでした。ちなみにキセノンのイオン化エネルギー E1 は 12.12984 エレクトロンボルトと測定されています。